皆さんおはようございます。釣りマスチャンネルです。本日は錆川フィッシングパークさんにやってきています。錆川さんといえば大きな魚が釣れるというところで有名なんですけども、私もですねなんとか大きな魚釣りたいなと思いまして遠征でやってきました。今回が初場所になります。今日の目標は夏の厳しいコンディションの中でなんとか大物を1本あげたいなと思ってますので、頑張っていきたいと思います。やりますか。気配ないね。空気ゼロですね。空気配ないっす。これは厳しいな。ありがとうございます。やったー。すいません。ありがとうございます。うわーでかい。うわーやった。これでどれぐらいですかね。50ないぐらいですかね。今日はこれは写真だけ撮ってよいしょ。ありがとうございます。やった。
ありがとう。できるか。じゃあ、よいしょ。よいしょ。おお。よいしょ。ほい。はい、釣れました。おお。
ちょっと上がってきてるかもしれないですね。食ってますもんね。食いに来てますね。食いに来てます本当に。これでもジャガーそうですね。なんかもう追いかけてきて食いましたね。ちょっと活性上がってきてるかもしれないですね。これあります50。でかいですね。